はいさーい。はいたーい。 YouTube ライブ始まりましたー。はい、いつも2人でやっておりますターボーです。よろしくお願いします。ひろさんです。よろしくお願いします。はい、じゃあ今日はですね、何をやるかと言いますと、ミー歌大賞という歌で、歌じゃないミー歌大賞という大会に私が出場した時に歌わせていただいた歌を歌いたいと思います。なかなかライブではやらないですから。そうですね。いいですね。はい、まあそうなんですよ。ライブはやっぱりみんなね、リリンさんとかの歌を求めてお求めがちですので、なかなかオリジナル曲はそこまで歌わないんですけども、今日はそのオリジナル曲オンリーということで、以前の YouTube ライブでもこれミー歌大賞の話ちょこっとだけね、触れたんですけども、沖縄で年に1回行われる新しい歌と書いてミー歌なので、プロアマ問わずこの自分で作ったというか新しい歌を歌って競うコンテストみたいなのがありまして、それに私も過去3回出場しました。でそのうち1回は賞を取ったんですけども、この出場した3回出場した中から3曲今日は歌いたいと思います。いいですね。3個連続ですね。いいですね。そうですよ。本当は5回応募したんですよ5回だな。ちょいもうやる気満々のやつダメだった。そのやる気満々のやつは前の YouTube ライブでも歌った「金さまり島」という歌なんですけども、今日お届けする3曲はその予選を通って本戦にノミネートした3曲を歌いたいと思います。じゃあ早速いきましょうか。はい、いきます。じゃあ1曲目は初めてこのミー歌大賞に応募して本戦出場が叶った歌を歌いたいと思います。自分もどういう大会かも分からずに一番最初は応募したら通っちゃったみたいな感じで出たんですけどね。なので私が初めて作った歌でもあります。つんだらばがやいまという歌です。つんだらっていうのはよく八重山諸島の歌で出てきますけれど、つんだらというのは愛しいという、意味含まれております。でばがつんだらばがやいまなので愛しい私の八重山という直訳するとそういった感じの歌の題名です。それでは早速聴いてください。つんだらばがやいま。
とうございました。積んだらバカや今という歌でお届けいたしました。ああ、歌えたね。久しぶりに自分で作った歌なのになかなか歌わないからやっぱ忘れちゃうよね、歌わなかったら。はい、じゃあ早速2曲目歌っていきましょう。今度はですね、島の祭りだひやゆいさという歌を作ったんですけども、この歌はこの三歌大賞第25回だったかな、第25回三歌大賞歌唱賞を受賞した曲です。楽しかったよね。元気出た歌だったね。で、歌唱賞ってあれだね、多分事実上第2位みたいな感じかな。惜しかったね。グランプリがあって、歌唱賞、何賞何賞何賞ってあるんですけども、前も話したんですけど、これグランプリになるとね、ハワイに行けるんだけどね。行きたかったし、行けるかなと思ったので。はい、第2位は賞状だけということで、賞状ももちろんありがたいことですけども、そんな感じで歌唱賞を取らせていただいた曲なんですが、この歌はちょっと私が作ったんですけども、この作るきっかけといいますか、私のおばさんからいただいた手紙をもとに歌詞を作ったっていう経緯がございます。その手紙何が書いてたかというと、おばさんがこの鳩間島で生活してた頃に、やっぱり島の一番、一大行事というのは豊年祭という豊作を祈願するお祭りがあるんですけども、この豊年祭の時が島が一番活気づく、島の当該からも島出身の人たちが帰ってきて、一番島が盛り上がるお祭りだったそうで、その時のその豊年祭のことについて手紙が書かれてました。で、僕が三線を始めたっていうことを聞いて、この手紙っていうか豊年祭のことを綴ったこの綴りを元に歌でも作ったらってことで言われたのをきっかけに書いたんですけど、素敵なんだよね。そうそうしてくれるで、よくさ、オーナーもオリジナル曲作るんだけど、オーナーよく歌は考えて作るとかじゃなくて、パッて降りてくるとか言うじゃん。で、こうするかとか言って、で、私は実はそういう才能はなくてですね、さっき歌った歌も一生懸命手を考えて一生懸命歌詞を考えたんですが、これ今から歌うこのおばさんの手紙をもとに作った島の祭りでひやゆいさっていうのは、それこそこのお店の休憩中にちょっとした紙にサラサラサラって手紙をもとに書いた歌詞を書いて、で三振持ってちょこちょこちょこって作ったのがこの曲です。はい、唯一この15分20分ぐらいでできた曲でございます。それでは聴いてください。島の祭りだひやゆいさ。しなしかしが照らすとて骨の
さ、いいよ、ゆいさっていう掛け声掛けいいです声がね、ね。いいね。はい、じゃあ次3曲目歌いたいと思います。今度はですね、チュラチュラチムジュラサという歌を歌うんですけども、鳩間島何回も来たことある人は多分聞いたことあるフレーズですよね、これ。はい、そうなんです。今もしかして。これは作ったのはですね、私の父、オーナーが作った歌でございます。父が作った歌を、こういう言い方したらちょっとかっこいいけど、父が作った歌を応募して、それでなんていうのかな、いろんな人に聴いてもらえればいいかなと思って、それを父の歌を私が歌って出場したという歌でございます。そうなんです。で、これ三歌大賞っていうのはですね、このリアルタイムでラジオでも生放送で流れるし、このノミネートされた歌はラジオ沖縄さんの早朝にこのザ・三歌大賞だったかな、そういう番組があって過去に出られた方の歌を紹介してるんですよ。なので、今歌った「つんだらばがや今」「島の祭りだひやゆいさ」、そしてこれから歌う「チュラチュラチムジュラさ」も多分ちょこちょこっていうかたまにラジオから流れてるそうです。前なんか誰か言ってたよね。ラジオで聞いたよっていうね。そうそう、前ふと友達から電話かかってきて、なんかお前の名前でなんか歌も流れてたよって言われたんだけど、私たちが知らない間に流れてるの嬉しいね。その時に、父の歌を歌いました。チュラチュラチムジュラサ。チュラチュラというのは、沖縄の方言でチュラ、美しいという意味で、チムが心なので、チュラチュラチムジュラサ、心がとても綺麗ですよということを歌った歌でございます。いい歌詞書くね、あの人ね。楽しいのよね。素敵、オーナーかっこいい、素敵。オーナーかっこいいな。いつかこの YouTube でもオーナーにオリジナルでこれ歌ってもらおうね。じゃあ今日は私が歌います。はい、じゃあそれでは聴いてください。チュラチュラチムジュラサー。
チュラチュラチムジュラサでお届けいたしました。はあー楽しかった。声がちょっと枯れちゃってるよ。やっぱあれだね、今日も久しぶりに YouTube ライブ収録してるんですけど、この日々のなんていうのかな、ライブっていうか声を出すことっていうのは大事だね。ね、これ歌やってなかった。そうそう。お家でも練習をしてるんだけど、なかなかね、やっぱりお家の部屋でなんていうの、何も気にせずに大声でバーって歌うこともできないですし、なんかね、お家でチュラチュラとかね、ご近所通報されちゃう。なんかチュラチュラって大きい声で叫んで変な人がいますけども言われちゃうからね。なのでまあいいね、やっぱりこの改めてこの普段このいろんな人たちの前で歌をライブができるっていうのはやっぱり素晴らしいことなんだなってことを感じますね。本当感じますね。というわけでまた次回もよろしくお願いします。見てください。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。バイバーイ。